スピナディロースラのロゴマークはママがデザインしたんだよ。私すごく気に入ってるの。ほら、まるで心臓みたいな形でしょ。風の行く先を。美しき景色を見れば、おのずと旅が。お前の匂い。はあ、旅行に行きたい。私の名は九条サラ。別に覚えてもらわ。風の赴くままに。風よ、将軍様の永遠を実現する。それが私の願い。雑魚どもか。世間話はよそ。話すこともないの。ナナ、キョンシを捨てろ。動くな。長年ギャングをやってきた経験から言わせてもらうと、使い慣れない武器を手元に置いとくのって丸腰でいるよりはるかに危険なの。最後の警告だ。
ち込まらないでください。この身は高貴なものですが、ここへ来たのは身分を隠し世を渡り歩くため。スピナディロースのロゴマークはママがデザインしたんだよ。私すごく気に入ってるの。ほら、まるで心臓みたいな形でしょ。風を知れ。そこだ。稲妻にとってこのような未来は、はあ、旅行に行きたい。どこに行くかなんてどうでもよくて、ただ友達と遊びたいだけなんだけどね。えへへ。風の赴くままに。ローズクラッカー。スピナディロースの特注版よ。スピナディロースらのロゴマークはママがデザインしたんだよ。私すごく気に入ってるの。ほら、まるで心臓みたいな形でしょ。風を知れ。